皆さんこんにちは。日本大使館法廷料理人の井原です。今日は前回の動画でリクエストをいただいた野菜炒めを作っていきたいと思います。それでは皆さんよろしくお願いします。はい、本日の材料はまずこちら豚肉ですね。あとは、今日炒めていく野菜たちです。あとは塩、胡椒、お醤油、お酒と油ですね。こちらを使って今日は作っていきたいと思います。キャベツは芯のところを取ってくらいにして切っていきます。で、野菜を切る時のコツなんですけれども、野菜の大きさを揃えるっていうのがすごく大事ですね。大きさと厚さを揃えていくことによって火が均一に入っていくので、なるべく、切り方、大きさは気にしながら切ってあげてください。薄めに切ります。お肉も野菜と同じような大きさに切ってあげてください。油ですね。入れて炒めていきます。炒めるときは、お肉炒めるときあんまりガサガサ動かさないようにしてください。お肉が崩れてしまいます。これぐらい、火が入ったら一回、フライパンから出してください。で、先ほどの、残った油で豚肉の油で今度は野菜を炒めていきます。で野菜はなるべく、火が入りにくいものから炒めていってください。でまずキャベツちょっと重ねて、よくこうフライパンをこうやって振ってると思うんですけど、これがもし苦手な方がいたらこれで大丈夫なので、要は野菜をひっくり返してあげるだけなので、フライパンの壁を使って当ててひっくり返してあげてください。でなるべく、野菜のシャキシャキ感を残したいので、手早く炒めるようにしてください。この炒めた豚肉を戻していきます。あとを混ぜて調味料を入れていってですね。まずこちらがお酒を入れます。塩を、一つまみ、胡椒も一つまみですね。で最後に、お醤油を、フライパンの周りにからこう入れていってあげます。あとは軽く混ぜていただいて、これで、野菜完成になります。はい、それでは盛り付けていきたいと思います。なるべくお肉とか色のある野菜を、表に出すように盛り付けてあげた方が綺麗に見えるかと思います。はい、今日は前回リクエストいただいた野菜炒めを作ってみました。野菜を切って炒める、結構シンプルな料理なので、皆さんよかったらチャレンジしてみてください。何かリクエストがあったら、Facebook 動画のコメント欄に、書き込みよろしくお願いいたします。それではまた次の動画まで。ダラボーチー。